いや、パズル系はさ、マリンとやっちゃいけねえって待機所でさ、言われてたんだけど。いや、でも実情たるや、そんなパズルが強いというわけでもないで、うん、別に、確かに、どっちかどっち。あ、これマリンか、黄色マリンだよね。あ、黄色がマリン、はい。じゃあ、ミコはここ。あ、端っこ攻めの、さくらミコってこと？うん、端から攻めていくタイプや。んで、うん、そろそろ防がないといけないか、これ。うんうん、こっちちょっと一旦やったかな。あ、なるほどね。ちょ、未来をね、もう見せてんだ。そう、未来を先読み。そう、五目並べでも結局未来先読みするやつが勝ちだから。確かに、なるほど、なるほどね。見据えてんね、君、未来を。見据えてる、見据えてる。なるほど、そういくんだ。うん、うん、下埋めていくのがいいのかなって、まあ、なるほどね。うん、待って、さくらみこの将来をめちゃくちゃにしたいから。ふざけんなよ。さくらみこの将来を破壊したいから、マリンは。うん、ちょっと大丈夫、うん、破壊しようとする人が破壊しちゃうんだよ、自分のこと。なるほどね。いや、どっちを置いた方がいいか、うん、身を滅ぼしちゃうよ。さくらみこの将来破壊ルートを今考え中。怖えこと言うな。うん、なるほどね。みこちょっとここ行っちゃおうかな。なるほどね、見据えのさくらみこってことね。それ見据えてのね。うん、お、まあ一旦置こうや。一旦さ、置かないで、一旦置かないで。コネクトフォー！コネクトフォーズやめろ。